紹介させて。これは脱出や。あ、脱出した。アクターが脱出した。あっちでやってあげようか。こっちがいいか。これはこの服は水をかけたら、まあ、水で冷たくなるのもあるけど、あの水が蒸発してなんか冷却作用があるっていう。そうだよ。かけられてるで、ティーダ君。冷たくて気持ちいいやろ、ティーダ。もちろんこれで冷えるのもあるけど。あ、お家で濡らしてから捨てた方がいいよ。説明のために。ちょっと。この服がこうメッシュと下の生地二重になってて、この下の生地は日光を遮る素材な、うん、ができて素材になってるんだって。 UV カットってやつ、うん、で、あとはこれクールネックって言って、中にこの保冷剤を入れて、で首につけて首周りをちょっと冷やす、おなじみのやつや。よく質問があるやん。よく質問されるやん。そう。これ、あの、何ですか、何つけてんのって言われる。おしゃれです。うん、脱出や、また。アクターが。知らん。熱いね。行くよっか。行くよ。つけられた。はい。冷たくて気持ちいいね。うん、で、最近気にしてる虫対策。虫対策、虫よけのペット用天然の成分で、ユーカリ成分で。巻きでお願いしますって言って。はい、こうやって振りかけて、足とか。で、もうちょっと顔周りや、こうやって手で塗ってます。そのぶら下がってるやつね。あとこれはなんか蚊取り線香的なペット用の虫よけの。はい、了解です。ティーダ君、お待たせしました。はい、少しお散歩に行きました。熱中症対策はこまめな水分補給やで。バタバタなるやつは
かった。もう折らないよ、細いね。剥がしてる、剥がしてる。こっちやっと捕まえれるぞ。じいちゃん、セミ寄ったけど、これはダメだわ。何でこの人。猫ちゃんにやられちゃうね。じいちゃんおったわ、ママが見つけた。行ってくるで。捕まえた。うん。じいちゃん、ダルダルやな。よいしょ。よいしょ。行くよ。メス。え。テンション低く。一時間ぐらい探したんやで、ティーちゃん。全く喜ばんかった。やっぱ泣くセミじゃないとあかんな。何かな、ディーだこれ。黒が気になるって。何？どうだった？臭い。ちょっと嫌な気配感じたけども、もう感じてるの？はい、靴を買った暑さ対策最終版、夏用の地面が暑い時の肉球保護。ティーちゃん、えらいことなったわ。グかな。一応ここがメッシュになってて、うん、まあ、柔らかいのはどうなんや、柔らかいかな。どう、ティーが。すげえ。噛む？やっぱおもちゃになる。履かしてみようか。予想しとくわ。うん。絶対に履かない。わかんないよ。ティーだからは何でも収納するから。俺の反対を押し切って。到着してた靴が。そうね。そうねって言ってる。見えないんだけど。入ったろ。入った。おお、抵抗してる。見えないけど入った。ものすごい違和感が。足えらいことなった。はめられた。2つにそこか。全部一気に。いや、どうせならやろう。どうせならだって聞いた。いや、どうせ嫌がって歩かへんって。そう。ちょっと一回ストップして。
ものすごい嫌そう。ひらくん、大丈夫、大丈夫。おててかわいい、かわいい。おててかわいい、かわいい。おあつもかわいい、かわいい。うん、入ってる、入ってる。ママの愛情が違う方向に。夏の暑い時、昼間とか、出ないかのことが、お出かけであるかもしれないから。念のため、カートと考えたんやけど、とりあえずこっちでやってみようかな。うん、でなんか足怪我した時とかもさ、なんか履かせてあげると、お散歩行けるとか言って。また2呼吸割れたら嫌やもんな。うん、ああ、分かった分かった。ごめん。はい。ごめん。どう？どう？ああ。ダメか。なんでこれこっちの足ひっくり返るの？抜けた。取った。取れた。ダメやね。ダメですね。ダメだった。嫌だった。怒りの靴攻撃が。靴に行ってる。さよなら靴。